さを。訓練の成果だ。の者に風のごときカルト。たらどうだ。みなぎってきたぜ。
ともな。者たちをイエス様へ。かの者の剣となれ。その一撃に覚悟。かの者の剣となれ。
敵の攻撃をそうですね。分かっている。今のうちに近隣の避難を急がせるんだ。我々の援軍は役に立ディゴス陛下。気にするな。力には力。レディン。させるか。ディゴス陛下。惜しい惜しい。なぎゃ。私は、おのれ。おや、放っておいていいのです。では、私はこれで。黒騎士の異名は、伊達ではないということだ。帝国の援軍もあり、闇の軍勢による侵攻の第一陣を何とか